階段で練習しています。発声合唱にも取り組んでいます。1日に放送した新年恒例の新春特別対談、引き続き昨年音楽の分野で大活躍した児童生徒の皆さんを迎えての後編をお送りします。ゲストに迎えたのは西海神小学校の菊池淳さん、行田東小学校の楠本実さん、葛飾中学校の角田亮さん、行田中学校の根本あやめさん、法田中学校の山田看護さん、音楽の街船橋を盛り上げる子どもたちと市長との対談をお楽しみください。そして同じ楽器ですね、根本さんも、はい、楽器のご紹介根本さんにお願いします。はい、この楽器はチェロです。チェロはとても音域が広いので低音から主旋律まで演奏することがあるのが特徴です。普段はパートで練習をしていて、それで管楽器の人と今度一緒に音を合わせていって、最初ってやっぱり結構難しいんですか？そのメロディーで合わせたりだとか、あと旋律の後ろ伴奏でその管楽器と合わせるっていうので、その同じ音域じゃないそのちょっと高い音域の楽器とかと合わせる機会もあったりして、やっぱそういうところではすごく苦労がある気がします。続いて山田さん、お願いします。この楽器はチューバです。とても大きい楽器で、あの管が太く、あのすごい低い、あの太い音が出ます。市長、チューバ何キロあるか知ってますか？実は知ってるんです。知ってますか？9キロぐらい、もっとある？11キロ、12キロ。マーチング用チューバとチューバ、いわゆるチューバっていうのは何か違うんですか？その普通のチューバは座って演奏して、そのチューバ自体をこの膝に乗っけて演奏、座って演奏するんですけど、このマーチングチューバは肩に置いて立ちながら演奏します。ちょっと皆さんでマーチングの動きをやってみませんかと思いまして教えてもらえますか？はい、楽器を構えてなくてもセットというものがあって、その左手を鼻の正面に持ってきてほしくて、でそれに覆いかぶすように右手をパーで握ってほしくて、その姿勢はその上で吊られてるイメージです。重心、体の上半身の重心をちょっと前目に持ってくるイメージでやってほしくて、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、ストップ。これがまずマークタイムという動きになって、マーチングの一歩の歩幅
はあと 62.5 センチっていう幅に決まっており、その重心崩さずに一歩出してみてください。でこの時に姿勢はこの崩さない、セットしたままで、左足のつま先をしっかり上げて、右足のかかとを上げる。でこの姿勢をキープする。なるほど、これ倒れるエクササイズですよね本当に。これをあの交互にして歩いていくっていう感じになります。大変だ。すごいですね市長、はい、せっかくですのでこのままチューバも持たせてもらってちょっと体感してみるのはいかがですか。で右手をここの取っ手に持って、はい、左肩に構えます。よいしょ、こんな感じ。はい、はい、なるほど。これだから重心ちゃんと取らないとなんか揺れちゃう、これでやるんだ。これはですね、はい、みんな見てて何とも思ってないかもしれないけどこれはうわ、姿勢を正してこれをやるというのはすごいですね。これも絶対に無理です歩いたらもうチューバ落としそうな気がします。ありがとうございます。すごい。チューバを始めたきっかけは、僕の兄がチューバをやっていて、その兄の吹いてる姿を見て、あすごいかっこいいなとか、その美しい音の音色を奏でてるから自分もやってみたいなっていう気持ちで。皆さんにもお答えいただきたいんですが、菊池さんはきっかけは何ですか？もともとホルン志望だったのですが、当時の顧問の先生が私にユーフォニアムが一番合っていると選んでくださいました。今ではユーフォニアムで良かったなと思っています。なんか最初こんなコントラバスやるとは思ってなかったんですけど、その先輩が弾いてくれた音を聞いたら、なんか自分もこういう音を出したらいいなと思って練習し始めて、今コントラバスをやっています。元々こういうオーケストラとかを見たことがあまりなくて、実際自分が小学生の時に部活の体験で、チェロを初めて弾いた時になんか自分に合ってるなって思って、そこからですかね。小学校の部活で始めたんですけど、私も楽器については全然わからなかったんですけど、チェロがかっこいいなって思ったのと、自分が身長高くてそれで自分に合ってるなって思ってチェロにしました。素晴らしい成績皆さん残されていますが、コンクール曲について の特徴だとか練習の時のポイントを聞かせてもらいたいと思いますが。太宰治さんの走れメロスの物語に沿った曲なので、全員が作品を読み、この場面はどのような場面なのか、メロスはどのような心情なのかを考えて曲を仕上げていきました。走れメロスの中のどんなシーンを演奏するのが一番難しかったですか？例えば冒頭のメロスが激怒したという場面の不転音符の長さや音の切り方、タンギングなどを揃うまで練習しました。管楽器が盛り上げて、その盛り上がりを打楽器が支えるなどのバランスにも気をつけて合奏練習をしました。曲はカプッツィのコントラバス協奏曲という曲を演奏したんですが、この曲はとても楽しい曲で、なんか気分が盛り上がる曲なんです。練習でこれは難しいなというシーンはありましたか？はい、場面が変わるところが多いので、そこを空気をガラッと変えるつもりで演奏するんですが、そこがちょっと難しかったです。宝田中学校は少人数っていうところが弱みなんですけど、その弱みを感じにくくするためには、その音の厚みやその音色の綺麗さを重視して作っていて、その池田先生が作曲編曲してくださって作り上げていきました。
あれ大阪城ホールでやるってやっぱり気持ち的には全然違うんですか？はい、もうなんかすごく大きいホールで360度もうお客さんがいるので、そのすごいドキドキしながら緊張しました。この両校は今年度から合同で活動していらっしゃるということですけれども、普段練習はどのようにしているんですか、根本さん。はい、練習は毎週土曜日、行田中学校と葛飾中学校の音楽室を中心に交互で毎週練習しています。練習内容はパート練習、セクション練習、合奏などでなるべく合わせられるようにしています。コンクール曲であるラフマニノフの交響曲第2番第3楽章4楽章は、心が震えるような美しい旋律を持つ3楽章と、躍動感あふれる、壮大な4楽章が魅力の1曲で、練習する上でこの美しい音楽をどう歌い込むか、どう歌うことができるかであったり、揺れ動くテンポの中でどうアンサンブルしていくかにとても苦労しました。やっぱり最初にみんなで音を合わせてやった時ってなんか特別なこう気持ちっていうか感覚とかって何かありました？心の底から出てくる感情であったりとか、そういうのを意識したり、やっぱり技術面的に言うと音程であったりっていうのを本当に意識してやることを。最後に皆さんの将来の夢だとか目標ですとかお聞かせいただけたらと思います。音楽ももちろん大好きなんですけど、絵を描くことも好きなので、そういった芸術関係に関わる仕事に就きたいなと思っています。私は仕事をしながら、音楽活動でやって、より多くの人を感動させられるような音楽を作っていきたいなと思って。すごいこの中学校生活の3年間の部活を通して、すごい音楽の大切さっていうのをすごく学びまして、実際に自分が大人になった時に小中学生に音楽を指導したりすることもいいなと最近思っております。部活動のたくさん人と関わった経験や仲間、大切な仲間との経験を通して、たくさんの人と関わっていけるような仕事に就きたいなと思っています。チューバがすごい大好きなので、将来もそのプロのチューバ奏者になれるように、もうこれからたくさん練習して、そのお客さんに楽しんでもらえるような演奏にしたい。大人になって仕事を始めて、プロになったら当然そうなんですけど、楽器ができるってとても心が豊かなんですね。もういろんなことがあっても楽器に触れてるだけでものすごい心が豊かになるので、ぜひみんな音楽の街船橋をもっともっと盛り上げてほしいと思いますし、そして市民の皆さんにもぜひ各学校の定期演奏会もあるでしょ、だから定期演奏会とかぜひ聞きに行ってもらって、それでどのぐらい感動できるかっていうのはもう分かってもらえると思うので、それを聞きながらまた各学校の音楽も応援してほしいなと思います、はい、今日本当にでも楽しい話ができて本当に嬉しかったです。頑張ってください、はい、皆さん本当にありがとうございました。楽しくもあり緊張しました。市役所来てお話ししたことがあるんですけど、いつ話しても優しい人で、他の学校独自の練習方法とかその音の作り方とかが聞けてすごく楽しかったです。それぞれの楽器で弾いてるところを聞けたのがすごい楽しかったです。で、自分自身ももっと練習しないとなって思いました。初めて多分直接こうやって対面する機会だったんですけど、やっぱりすごいなんか音楽活動とかもやっぱりなんて注目してくださっていて、やっぱりよりなんかすごい期待に応えられるように頑張らなきゃいけないなっていう気持ちもあります。